暑い。しかも帰ったら帰ったで家も暑い。エアコンつければいいじゃん。なんかあったの？わかったお前の家行くわ。え？涼しい。はい、麦茶。ありがとう。あれ、いつもより素直じゃん。涼しいと素直にでもなるんか？いや、お前と二人きりだから。はははは、照れてやんの。は？あれ？もしかして嬉しかったのかな？まあ、嘘ではないんだけどね。もう少し進んでく？